すする TV。 ずるずる。どうもすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、亀戸の煮干し中華そばのお店といえば月日さんなんですが、その月日さんの2号店が北千住駅近くにオープンしましたということで、こちらです。ドン。 JR 北千住駅から徒歩3分くらいのところにあります北千住煮干し中華そばカレンさんにお邪魔してます。こちらカレンさんは今年の8月にオープンしまして、この地名に煮干しそばというね文言がついているところ、月日さんの2号店であるということがね、ラーメン好きの方ならわかるんじゃないでしょうか。月日さんはね、亀戸という地で淡麗濃厚の煮干しラーメンにさまざまな限定ラーメンとかね、あと和え玉とかでねお客さんを楽しませてくれていたんですが、北千住では果たしてどんな展開を見せてくれるのか、早速向かっていきましょう。さあ、というわけで北千住駅到着しました。北千住はね、一瞬だけ僕住んでいたことがあるんですよ。1ヶ月ぐらい。すする TV 始めてね、1年目ぐらいの時に全国編って言って、全国津々浦々のラーメン屋さんを回る企画をねやらせてもらったんですけど、家の更新の期限が迫ってて、もう全国から戻ってきてね、すぐ家を解約しなきゃいけないという状態になってしまって、当時はね全くもう無計画でいろいろやってたんで、次に住む家を探したりすることもなくね、そのまま家を解約し、友達の家に荷物を置かせてもらい、その友達の家がね北千住にあったので、1ヶ月ぐらいちょっと住まわせてもらってたっていうことがありますね。その友達もね、今北千住でヒゲっていう古着屋さんやってますんでね、もし北千住近辺でラーメンをすすったり立ち寄ることがある際にはね、ぜひぜひヒゲにも行ってみてくださいといった感じで、ラーメン屋さんもね結構多種多様、いろんなお店ありまして、それこそ高野目さんであったりとか真田さんであったりとかね、結構ね多種多様ないろんなお店があるんで、ラーメン好きとしてもね非常に楽しい街でしたね。さあ、というわけでね、カレンさん到着しましたので、なかなかまだ新しそうな匂いがします。早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあ、北千住煮干し中華そばカレンさんショーケースです。今回は特製濃厚煮干しそばと店主さんおすすめのローストポークのプッシュ。北千住は最近ラーメン店も増えて充実のラインナップになっておりますが、その中でカレンさんは台風の目となるのか、そしてどんな濃厚ラーメンがいただけるのかと楽しみに待ってるぞ。こちらが北千住煮干し中華そばカレンさんの特製濃厚煮干しそばとローストポーク丼です。どれ見るからに濃厚そうな安定のセメント色をした煮干し中華そばは、トッピングも豪華で存在感抜群のビジュアル。ローストポーク丼はボリューム感のある肉たちの上に乗った卵黄がキラキラと輝いており、一気に食欲を加速させてくるぞってことでいただきます。ではまずスープからめめい。口内にぺったりと張り付くど濃厚な煮干しスープは、たっぷりの煮干しはもちろんのこと、豚骨スープと合わせた構成となっており、より煮干しの風味が強まり、ギンギンな味わい。可愛らしい店名からは予想できないパンチ力の半端ない仕上がりで、舐めてかかると返り討ちにあってしまうこと間違いなしな期待通りの力強さです。そんな濃厚なドロドロスープの中から麺を持ち上げて、よっしゃすするトレイ。ねっとりとスープを持ち上げる中細ストレート麺は、歯切れの良いやや固めの食感で、濃厚な煮干しの風味の裏拍に小麦の風味がコツコツと味覚を刺激してきます。このスープと麺によるグルーヴが半端なく、かのタッキー&翼の強力タッグでもかなわないのではないでしょうか。麺をすすっているだけでスープの旨味もダイレクトに感じることができるので、ラーメンをすすっているというよりスープを食べているような感覚を味わうことができます。トッピングのチャーシューはしっとりとしていて柔らかく、噛めばジューシーで肉感たっぷりな間違いないうまさ。ただ味をつけただけではなく、肉の旨味をしっかりと引き出しているように感じられ、トッピングにも非常に丁寧な調理をされているのがわかります。斜めにカットされた大きめの青ネギやみじん切りの玉ねぎも名脇役となっており、濃厚な煮干しスープの中で清涼感のある食感と風味を与えてくれて、全く飽きることなくスルすることができます。さて今度はローストポーク丼の卵黄を崩し、全体に絡めつついただきます。ポワン。甘辛いタレとおろし玉ねぎのソースが絡まったジューシーな肉とご飯の相性は抜群で、ネギのシャクシャク感と卵黄のマイルドさも良いアクセントになっています。ラーメンと合わせても最高で、煮干スープと合わせたりなんかしたらもう神がかり的美味しさになっており、この体験はぜひ皆さんのカレンダーの予定にも入れておいてほしいところです。その後も海苔を絡ませて煮干しの風味をブーストさせながらすすったり、
ラーメンとローストポーク丼を交互に楽しんだりしながら味しみしっかりな味玉を食らって、最後は腰に手を当て濃厚な煮干しスープも美味しく完飲完食です。大変美味しくすすれました。濃厚煮干しの強い風味でパンチがありながらスープをぐいぐい飲みたくなってしまう中毒性の高い一杯でした。それではごちそうごちそうさまでした。北千住煮干し中華そばカレンさん行ってきたんですけど、いや濃厚、そしてうまかったですね。今回カレンさんになってね、さらにパワーアップしているような気がしましたね。ベースとなるスープはですね、もちろんたっぷりの煮干しプラス豚の旨味がかなり溶け込んでいて、ただでさえ濃厚なね煮干しスープがさらに濃厚になっていて、より煮干しの旨味を力強くさせてくれるんで、やっぱりあの濃厚スープはね、もうほんとカレンさんでしか味わえない、めちゃくちゃ濃厚、そして美味しい煮干しスープでした。今回は特製トッピングでいろいろ乗っけさせてもらって、さらにねローストポーク丼も注文したんですが、ローストポーク丼もね、見た目的にも映えるし、煮干しスープと合わせてご飯もぐいぐい進んじゃう一品で、カレンさん来たらねローストポーク丼注文するのはもうマストかもしれないですね。やはりね、もう以前にも増してチャーシューがやっぱさらに美味しくなっていたような気がして、今カレンの店長を務めている方がね、すごくチャーシューの扱いがうまいらしく、どんどん肉が美味しくなってるから、ぜひぜひチャーシューを増してくださいっておっしゃってました。最近やっぱラーメン屋さんも増え始めてね、激戦区と化している北千住ですが、その中でもねこの煮干しラーメンは他では味わえない一杯なので、ますますね人気になっていくんじゃないかと思っております。ごちそうさまでした。美味しかった。それではするの公式キャッチフレーズ、北千住煮干し中華そばカレンさん、カレンのラーメンめちゃ男や。男らしい濃厚な煮干しラーメンでしたね。カレーだぜ月日だよ。予告編クイズということで、本日は煮干し中華そばカレンさんに行ってまいりまして、亀戸の中華そば月日さんがありますんで、お分かりの方はいらっしゃると思いますが、化け物語のあれでカレン月日といい名前ですね。ということで本日も行きましょう。コメ編、皆様のからのコメントにスル TV を編集するのびチャルゾが返信していくコーナーになっております。本日はチャルゾがお送りいたしますということで、まずはこちらからいってみましょう。結婚指輪してるやん。私もしてるけど、その手で飼ってる猫撫でた後めっちゃ毛挟まってんねん。むしろ指輪から生えてるみたいになってんねん。あ、つけ麺食べたくなりましたということで、ちょっとラーメンと関係ない話しすぎちゃったな。申し訳程度のつけ麺食べたくなりましたじゃないのよね。わかりますけど、結婚指輪はね、それこそ最近すする一時期ちょっと一回しなくなって、また最近はめてますんで、むくみが取れてきたのかなっていうね、安心しております。私どももすするさんとか僕とかはちょっと猫がね、あまり動物がねあまり得意じゃないので、すするの指輪には何が挟まってるんでしょうか。ネギ、海苔かな、麺かな。ということでお次こちら、オンリー麺すすりの意味ないやろと思いながら真似してます。たまに麺だけでめっちゃ美味しいお店があるので、やる意味あります。そうなんです。僕もちょっとすするの影響でたまにオンリー麺すすりするんですけど、そのつけ麺の時にね、先に麺だけをすするってやつですね。ちょっとだけ意味ねえなって思うお店も正直ありますよねつけた方が絶対うまいやんっていう。でもなんかたまにあるのよ。これもう麺だけですごいわって感動できる時があって、その感動に出会うためのオンリー麺すすりを一応毎回しますっていうのはねあります、正直。すごい分かってるね、さすが。したからいいってわけじゃないのよ。たまに出会えるからいい、いつもやってたからこそ日々のその積み重ねがなんかつながってきたよっていうことだから、おのおの好きな食べ方で食べてみてくださいということで、そしてこちら、めっちゃええやんということで、Q のツッコミみたいに言うな。めっちゃええやん、もうええやん。